When Whipple is cold and even is night, I hurry to my blue heaven. I turn to the right, a little white light. うまいこと食いてない 다시안 알려주기. 言った割に日本がちょっと待って。最悪や Fireplace, a cozy room, a little nest that's nestled where the roses bloom. Just Marie and me, baby makes three. We happy in my blue heaven.
いただきいまただきーす。ます。キャベツが甘いよ。アンチョビがしょっぱくって。お酒に。僕らって日本人でスプーン使うやん。2の人はいや使ったらあかんらしいな。そうなのあかんことなんやけど、子供なんだよね。そうお子様なんだって。ここからこの皿の縁で丸めて、うまいこと食えてない。たくさん入れすぎる。言った割に。見本が出たので。最悪や。ちょっと待って、見本を見せてあげよう。変に雑学入れるちょっと見ててよ。そうん、もうええわ。それはやばいぞ。よし、どうだ、大人はこうやって食べるんだ。ちょっと多いか。こ何ですか？キャベツの甘さを感じてるか。美味しいよ。すごいもう話を遮る天才です。美味しい。美味しい。まあこれはね簡単やからね。と言いながら実は難しい。うまこのパスタは。ニンニクの火入れの仕方と、キャベツ炒めてる時間とかこう全てこう計算せなあかんから、また何かついてるで。なんで？前もネギ女って言われてて、お前の友達。ネギ女は言われてんよ。ネギ女ね。ちょっと真面目に。でもこのメニューは覚えといてほしいレシピなの。難しくてもなんかできるでしょ。なんちゃってで。まあできるけど、まあシェフみたいになれないけど、これはちょっといいと思う。靴下を片方ずつまたですか。残す男は難しいですね。何よそれ。だからほら、彼女ができたらさ、俺ん家にアンチョビのパスタ食べに来ないとかって言ったらかっこよくない？なんかどこかっこよくない？イタリア語でアンチョビのことなんて言うでしょアンチョビじゃないの？う。違う。あ、アッチューって違うわ。何だった？知らんのに言うなよ。アッチュー、あっちゅうげ。近いじゃんか。あっちゅう別に面白くないの？げ。なんで別に面白くようって言うてんちゃうやろ。アッチューゲ。そうなんよ。知らんですわ。もう使わんけど。もう使わん。なんでやねん。使わん。